とこしえに積んでくるままで終わるでしょう。私の野望を実現するための代償として、さらに罪を重ねるのも致し方ないことなのです。セーブ。何のために戦うのですか。そんな。です。ねえ、早く回復なさいな。捕まえました。